大家大家好，我是福原爱。篠山吉先生是从小应该是可以说是拍到大吧。愛ちゃんはほらさ、なんで国民的な人だから、とにかく小さい頃からずっと見てるような気になるんだよね、もういつもテレビでも見てたじゃない、でもランドセルの時も撮っていただいて、そうそうそう、ねらしいです。その頃から撮っていったからね、だからまたそれで結婚ウェディングドレスも撮って、それでまた子供が2人できた後の台湾での生活っていうのをまた撮らせてもらって、僕はすごくラッキーだと、自分では幸運だと思ってます。差不多4岁就在镜头下一直是这样过来的，然后从来都没有真正的心里话逃出来给大家说过，就是一些访问啊什么的，还是以桌球选手的身份去说，不会是一个女生的想法去给大家听这样。所以希望大家看完这个书之后可以更了解我，然后更喜欢我。如果是现在正在错过的人呢，或者就是有烦恼的人呢，看一下我的书之后变成开心啊，或者变幸福，我能帮忙大家的话，我很开心。所以希望很多人看我的书。今回私初めて昔私の母が書いた本っていうのはあるんですけど、私自身が自分の気持ちを本にするってこともなくて、すごく緊張してるんですよ。なんか読んでくださる方いるのかなとか、すごいいますよ。それはね、愛ちゃんのことをみんな知ってるわけだから、でも愛ちゃんが一体何を考えて、で今どんな生活してるのかとか、みんな知りたいですよ。本当ですか。もうその本の内容とかも、昨日も電話とかあったりとかで、もうずっと1日3時間とか4時間とか悩みについてお話とかをしてて、今本を作ってる執筆中っていうんですか、なんですけど、どういうことをもし先生だったら読んでみたいなって思うことってありますか？愛ちゃんの、いや愛ちゃんは一般的な日本人はね、泣き顔しか覚えてない、小さい頃はね、泣き虫愛ちゃん、それがだから今こう立派な大人になって、子供を2人作って、しかも台湾っていう異国に来て、でも本当になんかハッピーな感じで、幸せな感じで、生活してて、みんなやっぱりなんかあんな風に自分の人生を送れたらいいなっていうね、すごい憧れの対象でもあると思うんだよ、本当にね。だからそういうことをでも人間はね、いつも楽しいばっかりじゃないから、いろんなことがあるじゃないですか。でもそういうことを乗り越えてこう生きているのが人生だからね。だから今こう感じてることをストレートにスッと喋ってもらうといいと思いますよ。そういう本だとね、楽しいって言って、それじゃ嘘だもんね。楽しいことばっかりじゃないもんね、やっぱりね。僕はだから何よりもこの読者に対しての報告としては、今日撮った愛ちゃんの写真を見ればみんな今の愛ちゃんが分かるでしょ、ね、本当にこんなに明るく幸せに、そして元気で、台湾でも生活をしてますよっていうのがね、あれやっぱり
嘘の写真じゃあね、嘘の写真ってすぐ分かるね、見てる人が。ね、嘘ついてニコニコ笑ってる、それは嘘笑いっていうのすぐ分かるから。だから本当に愛ちゃんがいい人生を送ってくっていうのがね、僕の写真から本当分かると思います。前回はなんかちょっと決意がある感じな私の中で気持ちだったんですよ。やっぱり結婚したてで、ウェディングドレス着させていただいて、これからまた新しい人生という感じで先生の前に立つのもなんだろうな、しっかりと何か信念を持って取っていかなきゃっていうのがあったんですけど、今回はすごくリラックスして、先生にお会いできるのがすごい嬉しいっていう気持ちで、撮っていただけたので、私も写真見てびっくりしました。私こんな風に笑ってたんだと思って。まあそうです。これで喋ってることが嘘でないっていうのは、全部写真見てもらうと分かりますよね。楽しかったです。なんか開放感にあふれた写真がたくさんあって。